遠藤涼子の茶の間テレビ、いらっしゃいませ。第74回茶の間テレビ始まりました。今日は夜です。夜っていうか夕方です。今日はちょっと仕事がいろいろあって、一日の動きでいろんな職業を持ってるんで、今も仕事の合間に仕事してるんですけども、そう、夕方になりました、収録が。でも夏の夕方ってなんかいいですよね。6時、今もう間もなく7時だけど、日が沈むのが早くなってきましたね。真っ暗です、もう6時半ですけど。そんな第74回始めようと思います。よろしくお願いします。と水曜日、火曜日、水曜日連休をもらいまして、と水曜日に佐野に行ってきたんですけども、佐野にはあの Facebook やる前からの友達がいて、まあ、Facebook でもつながってるからいつも連絡の意思疎通ができるんですけども、その友達がサチエちゃんって言って、サチエちゃんが赤ちゃんを無事生まれたんで、2人目の子が、でその赤ちゃんを見に行くのと、上の子とうちの上の子が仲良くて、で会いたいって言ってたんで会いに行ってきました。で一緒にランチしようかって、まずそこのランチする場所で、 Facebook お友達のマミーズカフェっていう野菜のソムリエさんの経営しているカフェに行ってきまして、なんか街中活性化っていうなんかビルの、そこで3階でやってるカフェに行ってきまして、そこでランチして、で子供たちとこう、最初はなんかもじもじしてたんですけども、だんだんもともと仲いいんで、すぐに意気投合して仲良くなって、で公園で遊んできて、でその後に三井恵美子さんが経営するベリーカフェに行って、子供たちがまたお腹空いたんでサンドイッチ食べてお茶してきました。その後トイザラス行って帰ってきたんですけど、佐野ラーメン買って夜家で佐野ラーメン食べて、なんか夏休み最後のイベント、最後、まあ、最後じゃないですけど、まだ今日も子供たちプールとか行ってたんですけど、夏休みのイベントとしてなんかすごい喜んでたのでよかったなと思いました。別にオチはないんですけど普通のお母さんみたいなことをやってきました毎回オチがあるわけではないんです残念ながらとですね、さっきお腹すいたんで、ここ米金さんの宅配いつも来てくれるんですけど、宅配でマグロ、これ先日頼んだマグロが今日来て宅配日でマグロご飯一人で食べてたんですけど、めっちゃ美味しくて、これはいいですね。あの妻とパセリと人参がついてるから野菜も取れるし、あ、俺って毎月これご飯の食卓の一品にいいなと思ってハマりますので、皆さんもよかったらお試しください。ほんと栃木で美味しいマグロって食べれるんだっていうことを米金さんで知ったんで、ぜひおすすめです。自宅まで来てくれるみたいなんで、ファックスで送れば来てくれるみたいな、いろんなものが売ってるんで、刺身5点盛りとかもあったりとか、本当美味しいなんで、ぜひ食べてみてください、興味ある方は。あとはですね、あ、そうだ、今度この調律師の下條さんに調律を頼むんですけども、うち実家にピアノがあってずっと使ってなくて、下の子がピアノをそろそろ習いたいって1年生になったんで、まずピアノから
やりたいって言ってるから、まず本人がやりたいのからやらせてあげようと思って、本当はいろいろやりたいのがいっぱいあるんですけど、あれこれやっても身にならないと思ってピアノから始めて、下條さんが Facebook を見た人は特別割引で 20% で調律してくれるっていうのを見て、じゃあ早々始めようかなと思って近々頼んでて、あの研磨かけてくれたんですね、ピアノの前のとこ、なんて言うんでしょう、正式名称わかんないですけど、ピアノの前のとこそれ取って研磨かけてくれた、投稿してすごいピカピカで鏡のようになってて、ちょっとそれ見て感動するのが楽しみですね。子供もいよいよかっていうので楽しみにして、電気屋さんとか行くとピアノ、電子ピアノのとこ行ってこうやってなんか弾き語りとか自分でアレンジしながらやってて、すごい楽しみにしてるんで、下條さんもよろしくお願いしますではですね、今日はその仕事の合間でこうやって喋ってるんですけども、まずお店に来て、お店の普通のこのうどん屋のランチ営業をして、でお友達来てくれて、その後に3時から5時まで、先ほどまで Facebook の活用セミナー講師を久々にやりました。あの今回初めて1対1だったんですね。いつもは大体10人以上の方にやってたんですけど、今回で何回目だろう、1対1、まあ、お店に来てくれて聞かれる場合もあるんですけど、本当に1対1でやったのは初めてだったんで、どこまで説明したらいいかちょっと、でも初心者の方だったんで、どこを質問していいか分かんないっていうところから始まり、そうですよねって言って、で私が説明したのは、機械っていうのは慣れれば慣れてくるから結構できるもんだし、あの他の人に結構誰でも分かってくることだから、そこからが問題なんですよっていう話をしてて、でそこからの話をずっとしてましたね、2時間で。たまにちょっと雑談も入れ、遠藤さんってこうなのとか言って、実はこうなのさ、違う、全然違うよとかいう話とかしたりとか、マジでそんな風に思ってたのとか言って話しながらやってきました。すごい楽しかったですね、新しい出会いがあって、で分かんないことはメッセージでもまたここに遊びに来ていつでも聞いてくださいって言って終えたんですけども、あやっぱり私はこう人に何かを教えるっていうことは自分にあるものなのかなと思ったけど、 Facebook っていうのを一応語ってるってことは、あ教えられるんだっていうことを今日つくづく思いながら、じゃあそんなまた知りたい人がいろんな方がいるのかなと思うと、もっと伝えていきたいなっていう思いがあるんで、よかったら Facebook 活用セミナーのご依頼随時募集中します。初心者から中級者、上級者、何でも対応します。ただ機能的なことを聞かれるとそんなに答えられないというか、機能的なことは自分で覚えればいいし、私にはそんなに必要がないですね、この2年やって。ある程度できれば、別になんか特別な知識とかそういうことよりも、そこを覚えた後のことの方が大事なんで、そこをいつも伝えてるんですが、例えば初心者さんだったら、まずお友達をどうやって作るか、お友達の作り方や投稿の仕方、シェアの仕方、あとはタグはどういう意味かとか、あとはこういうふうにやるとマイナスポイントになっちゃうんだよとか、そういうことですね。であとは中級の方、そこを覚えた方にどうやってまず交流、コミュニケーションを取るか、測って、経営書、汚ねな字が、
コミュニケーションかってちょっと本当は字上手なんですけどコミュニケーションを図ってもらってそこから例えば仕事につなげたいまたは友達を増やしたいリアルなまたは恋愛に発展させたいもしくは人気者になりたいあとは自分の道をこう多分普段日頃なんかこうこの仕事って決まっててどこかにお勤めしてるけど何か面白いことを探してるんだっていう方にどうやったらお友達とこうコミュニケーションをリアルに測っていくかそこでそのリアルに測っていくにおいてそこでのやり取りただこう会いましただけでは、うん、なんだろう盛り上がんないだろうしどういうふうにやったらこうねなんて言うんだろういいのかなっていうのを伝えつつ上級者の方これは特に仕事の方においてなんですけどまずリピ率を増やすこと一度やっぱり宣伝して Facebook のいいとこっていうのは無料で宣伝できることだけどそこからまたリピになるっていうのが一番のお店とかやってる方にとっては一番のそれが狙いだと思ってやってると思うんですよ。そこをどうやってやってるのかどうしたら、まあ、もちろん SNS だけじゃ絶対に無理なことなんですよ。その人間性とかがあるからまたリピ率するんですけどでもそれをどうやったらまた次次回2回3回来てもらうようにつなげるかっていうのがそこの皆さん多分知りたいとこだと思うんでまあ言えれば言えば100ぐらいあるんですけどもそういうのを伝えていけたらなって別に私隠すこと全然ないんで多分、うん、エドさんのキャラだからそういう風に来るんだよって言われますけどまあもちろんそれも一つのことだと思いますがそうじゃない部分もたくさん実は言ってないけどあるんでそういうことを伝えていけたらなと思っております。ただまだ上級者の方とかは正直そんなにやってないんですね。団体でやっちゃってるから、うん、逆になんだろうなもっと本当1対1っていうのは今日やってみて楽しかったんでそういうのやっていけたら楽しいなって思ったから今後広がったらいいなと思います。うん、やっぱり、ね、一人で盛り上がっててもつまんないんですよね。一人だけこう一人だけ自分とこだけこう盛り上がってるんじゃなくてみんながこう盛り上がった方がいろんなとこ休みの日とか行きたいしあここ行ったらこの人いて楽しいんだなって思う店がいっぱいあった方が絶対に楽しいんで地元にだからそういうお店だけでもなく例えばこの人のとこ行ったらこういう人がいて楽しいっていうのが あったら本当きっとそれが地域活性になるんでしょうね。地域活性、うん、または栃木っていいなって思われるんでしょうねってつくづく思うこの2年間ですでは第74回、今日もご観覧してくださった皆様ありがとうございます。では次は打ち合わせと配達に行ってまいります本日もご来店ありがとうございます。お店の電話番号はこちらです。 Facebook でも遠藤涼子検索してね。お店の方にも来ちゃってね。